はい。じゃあ、好みの女性のタイプ言ってみますか。女性のタイプ急に振られた。やはり岡村孝子さんっていう、こう、なんかこう、具体例できますね。わからない。岡村孝子さん、ちょっと僕もあんまりちょっと顔がはっきりわからないんで、あれなんですけど。まあ、どうですか。僕はでもね、すごくこう、淡々とプレーをしている、悪い意味ではなくて、枯れてる感じっていうか、淡々とプレーをしてるスタイルがすごく好きなんですよね。で、そういうなんか太っ腹じゃないな、懐の広い、すごくおおらかな。